誤字のせいで変な感じになってしまったものを見ていきたいと思います。まずこちらですね、初耳ミクということで、おそらく初音ミクを知らない人が作ったんでしょう、これを。まあ初めて聞いたということで間違ってはないのかもしれませんが、こちらね、初音ミクですね、正しくは。じゃあこちらですね、こちらのラーメンのね、商品名の値札、蒙古タンメン中卒ということで、蒙古タンメン中卒の北極ラーメンがね、売られています。学歴をね、書いてるんですが、正しくは中本ですね。こちらが蒙古タンメン中本のロゴなんですが、まあ、中卒とね、見えなくもないということで見間違えてしまったんでしょうか。こちらのお店、蒙古タンメン中卒をね、販売しております。じゃあこちらですね、ヤフー知恵袋の質問ですね。日本はタトゥー、刺身に対して偏見がきつすぎると思いますよね。私も体に刺身を入れているのですが、温泉にも入れず、結婚の話までもが破談になりました。海外では普通のおしゃれなんです。日本はおしゃれ後進国ですね。タトゥーや刺身を入れているというだけで相手の人柄まで分かった気になるのは傲慢だと思います。ということで、こちらの方ね、おしゃれで体にね、刺身を入れている方の質問ですね。海外ではね、もう普通に入れているそうですね。ですが日本ではまだ受け入れられていないということで、確かにね、これ遅れているかもしれませんね。体にね、タトゥーだったり刺身が入っている人がね、見た目の印象としてね、怖そうだったりね、美味しそうだったり思っても、人柄までそうとは限らないということでね、確かに傲慢でしたね。ファッションとしてのタトゥー、刺身、これらは日本もね、そろそろ受け入れないといけないのかもしれません。次はこちらですね、こちら家族でね、お出かけするのが嬉しいというツイートですね。来月家族と UFJ 行く。人生初の UFJ。 楽しみすぎて調べまくってる。兄ちゃん抜きだけど、行きはお父さんの運転で、帰りは私の運転だな、楽しみ。ということで、この方ね、人生初の UFJ に行くそうですね。今まではね、地方銀行しか行ったことないのか分かりませんが、すごいテンション上がってますね、こちら。もうね、楽しみすぎて調べまくったそうですね。 ATM は硬貨を扱っているのかどうかとかでしょうか。もうこんなにね、 UFJ が楽しみな人いるんだなというね、ツイートをしてくれてます。次はこちらですね、こちらもツイッターですね。カップルの記念ツイートですね。5マウスということで、5つの口ハート、もうね、すごい幸せそうなんですが、5マウスということで、もうこのミスすらね、幸せに見えてしまいますね。羨ましい5マウス記念のカップルです。さあこちらですね、スポーツニュースですね。金足農業吉田、5回で5奪三振、最速は1467キロ、4安打無失点で5回終えて2点リードということで、もう肩が化け物の高校球児ですね。そりゃ無失点だろと、よく4安打も逆に打ったなというね、とんでもないレベルの高い野球をしてますね、最近の高校球児は。もう肩をね、壊さないようにしてほしいですね。さらにこちら、錦織圭ですね。第9ゲーム 15-30 と錦織がポイント先行、さらにリターンエースで錦織マッチポイント、ジョコビッチが1本返して 30-40、 最後は女ビッチのショットがアウト、錦織勝った、決勝進出だということで、なんか試合の終盤にやばい女が最後出てきたぞというね、試合をしたそうですね。ジョコビッチとのね、シングルスかと思いきや、どうやら女ビッチともね、戦っていたそうで、最後は女ビッチのショットがね、アウトしたので、錦織が勝って決勝進出だということです。もうこの文章読むだけでね、試合の臨場感がね、伝わってきますね。次はこちらですね、カップラーメンですね。限定ラブラブラーメンということで、アニメのアイドルのラーメンです。こちらラブライブのね、リンちゃんラーメンですね。この店員さんは知らなかったんでしょう、おそらく。ラブライブのことをアニメのアイドルのラーメンと書いてくれてます。ラブラブラーメンです。さらにこちらですね、ラブラブウエハースということで、こちらもラブライブのウエハースですね。もうラブライブはね、間違えてもラブラブというね、ちょっと幸せになれるんで、まあ、これはいいミスじゃないかなと思いますね。ラブラブウエハース、もうキャラクターのこと愛せそうですね。はい、間違えててもね、察してあげましょう。以上です。